神タイガースハイライトシーンで振り返っていきましょう。そしてまずはこの引退を発表した鉄投手のメモリアルピッチが行われました。最後はストライクで締めたプロ生活10年間接。さて先発の戦が改めて振り返っていただきましょう。まあそうですね、はい、しっかり課題を持ってねマウンドにはね、上がったと思いますけどね、はい、まあちょっと本人もね物足りないところはあるのかなとこういう感じは受けましたけど、まああと登板数ねまだ3試合ほど残ってますからね、はい、開幕に向けて、しっかり調整してもらいたいですね。はい、ランナーは出してもダブルプレーでしのいだと。まあ1回は球数が多かったんですが2回3回はしっかりと抑えたという感じの千賀のピッチング内容でした。さて2番手の松田龍馬に関してはどうですか。お彼に関してはね本当今はもう結果を残していくことがもう全てですから、はい、次にの登板につなげていくっていうねそのマウンドになりますからね、はい、その中で内容というところも問われる部分ありますからね、まあ、そう考えると、今日のピッチング結果内容を全ておいて、まあ、次につなげることができたんじゃないですかね。そして4番手はルーキードラフト7位の奥村でした。これピンチは迎えたんですがねその後踏ん張りました。あよく踏ん張ったんですかねこのヤフオクドーム初登板というところでねこれだけのお客さんの中で投げるというのもね、はい、今日緊張感もあったと思いますしね。そして最後は川原でした。もう彼に関してはもう、はい、本当にもうしがみついてね、はい、この一軍にしがみついて最後どこにいるかというようなね、はい、そういう楽しみをこうみんなでしていきたいですよね。ぜひ2桁の番号を、ね、つけてもらいたいですね。そうですね、はい。さて一方はタイガース先発一軍の実績のないハマチでした。ハマチについては改めてどうでしょうか。まあ、彼に関しても十分持ち味は出したんじゃないですかね、はい、本人のコメントもあったように最後 この決め球っていうところがね、もう少しこう精度が上がってきたりね、はい、もう一つこう武器が増えることによってね投球の幅は広がるんでね、まあ、それでもここまでのピッチングができるんでね、能力の高さを感じましたね、まだ20歳3年目これからのタイガースを背負っていくピッチャーの一人になってもらいたいなという風な内容のピッチングだったと思います。そして2番手の海どうでしたか。いやもう言うことないんじゃないですかね、キャンプそしてねここまでの調整というのは本当にこう順調で、はい、来ているというのをこう結果と内容でね、しっかり表してくれていると思いますね、はい、鮮やかに三者凡退で抑えたという能見のピッチング。最後の藤浪、この藤浪の評価は難しいと思うんですがね、投球ねバランスは、はい、キャンプの時より良くなったかなと正直ね腕を下げたことによって思いますけどね、ただ左バッターだけだったんでね、はい、まあ、そこを右バッターに対してのピッチングというのを見たかったですけどね、はい、まあ、今日だけを見る限りではなかなか判断しづらい部分はありますけどね、ただやっとこう結果がね出たっていうところのね、そうですね、喜びは本人は感じながらね、はい、気分的にも気持ちね次にしっかりつなげていってもらいたいですね、はい。そしてタイガース今日もルーキーの2人はいいものを出しましたね。まず近本、いいですね、こういうはつらつとしたプレー、この失敗を恐れないっていうね、そういうのはねまずこのオープン戦今のうちにねどんどんチャレンジするっていうことを染み込ませておいてね、はい、シーズンにそれをこうまた持っていってもらいたいですよね。さらに代打で起用された木浪もヒットを放ちました。このルーキーの2人タイガースにとってはまさに希望の星という感じがいたします。ということで1対0で福岡ソフトバンクホークスが阪神タイガースを下した。